51.0 ザ・ヤルマ台風19号絶賛千葉の上に通過中です。今日もよろしく。こんばんは。さっきビビった、わらん。和骨です。2019年10月12日、本日土曜日、時刻は10時6分を回ったところでございます。というところで今日も皆さんお疲れ様でございました。まあ本当一部の地域では本当にお疲れ様でしたっていう、ね、状態でしょうけどね。おっきの放送局は FM51.0 ザ・夜もガルパン、今日ものんびりとスタートでございます。さあというところでですね、台風19号ですか、市原台風ピーク過ぎがましたですね、ね。今絶賛東京のねところをね、上の方をね通過している状態なんですけども、大体ちょっとの状況を見てみましょうかね。大体こんな感じになっておりまして、よいしょ。私の方でもほとんどあれは風はそんなに強くはない感じかな。雨漏り宿泊中か。いやー、なかなか皆さんお疲れ様ですね。こっちの方もね、今は風は風がちょっと強いかなっていうぐらいで、あと他はなんか雨とかもね、そんなにこうきついことはなかったかなっていうところですかね。でもそれを除いてもね、私ね、多分今日一番ねテレビとかでも賑わせていたこの市原市というところに私千葉住んでるんですけど、やばいっすね。いや笑い事じゃないんですけど、実は今日朝のね8時ぐらいかな、8時ぐらい、7時とか6時ぐらいに目覚めて、よしじゃあ今日は台風だから台風の準備するぞって言って、まずねスーファミ用意し始めて、プレセツリン電源入れてガンダムやって、でじゃあちょっとスーファミやるかって言ってスーファミ探して、あれ俺スーファミどこやったっけ、スーファミねえじゃんっていう風につぶやいたら、なんかこうね部屋の明かりがチカチカっとなって、あれ嘘、もう停電する可能性あんだ、嘘、いや嘘と思って、でそしたらなんかその後に実はね、私の本当にうちが住んでいるところの近くの、もう目と鼻の先のところで実は台風と竜巻が発生していたみたいなんですよね。で実際どこら辺なのか、実際私の住んでるところこの辰巳台っていう場所なんですけどね、大体この辰巳台っていう場所で、今日いろいろとねあったのがここですね。ここの千葉のねこの長吉というエリアとこの下野というエリアでございます。ここのところで要はいろいろとね、ちょっと竜巻が起こっていろいろとね大変な被害が出ているというところで、もう多分うちからしたらこのマックスバリー辰巳台っていうところなんですけど、ここの近くなんですけどね、もう本当に目と鼻の先のところでそれが起こっていたから、いやーマジね、それを聞いた時はね、ツイッター上でさ、その下野とかあっちの方でね、こう竜巻がさ来ていて、で竜巻突風が発生したんだ、へえと思ってツイッター見たら、もう全然笑えるようなねものじゃないなんか被害が出ていて、なんかやっぱね住む場所にこっちの方の下野とかっていう方はどちらかというと田んぼだとかそっちの方が大きいので、やっぱこう竜巻などがね発生しやすい環境にあったのかなっていうところですかね。とりあえず今日はね適当に台風通り過ぎてってんじゃねえのっていうところで、そこら辺の話しつつ1時間やっていきましょう。 FM51.0 ザ・夜もガルパン第628回目プラス、ハピディス到来編。お
聞きの放送局は FM51.0 ザ・夜もガルパン。今日ものんびりスタートのお時間でございます。この番組でございますけども、ガールズ&パンツァーというアニメ作品と、それが舞台となっております茨城県は大洗町などの情報をですね、お伝えしていく、そんなニッチな番組を志しておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。で、私ですね、この番組のパーソナリティを務めさせていただいております後藤と申しますので、皆様方何卒よろしくお願いいたします。さあ、というところでございましてですね、台風19号ハピギスが、もう多分もうほとんどもう通過して、今はもうほとんど弱まってんのかな、勢力的には。風と、あとはなんだっけ、レイヤーのやつじゃない。台風の目がどのあたりなのかリアルに見れてすごい。これ結構いいんすよね。これ俺もね、ちょっとね、調べてみたらすごくこう使い勝手がいいからね、ちょっと見てるんですけどね。風じゃなくて、雲じゃなくて、大気圧じゃなくて、何かでね、見れたはずなんで、気圧、はい、気圧。大洗がやばくなるのはこれから。気圧の方はもうこれからだね。あれハギビスか。今のところ大洗は多分これから、いやでもどうなんだろうな。案外もう結構落ち着いてきてるんじゃないのかな。千葉の方は抜けたからっていうのはあるけど、一応ね、だいたい多分大洗の方はちょっとこれから少し風が強くなるのかなっていうところですかね。つってももう台風、ほら土曜日自体の最初のうちのね、950ヘクトパスカルあったものが、もう今の現時点のタイミングで、現時点でどうだ、11時ぐらいまでのタイミングで、そこまでそんなに高くないから、多分そんなにきついことにはなってないんじゃないかな。たくさんがいればね、大洗の情報聞けるんだけどね。そこら辺はいいか。というところで今日も皆さんね、本当によろしくお願いいたします。ダクトさん、ボコクマさん、小金さん、サワミンさん、川崎の羊、じいさんさん、羊さん、グラタンさん、ファイランさんにのんびり猫さん、ちょいのりさん、I&K さんにボコライブさん、日本を取り戻すさん、泉さんにエクセルクさん、クレセントさんにチノケンさんにスキャンプさん、肩こりに逆立ちさん、他の話の方々もよろしくお願いいたします。さあ、というところでね、千葉県の、私の方はですね、本当こうなんとか無事、うちの方はね、そんなに被害もなく、本当にね、準備はしていたけど、とりあえずそんなにこうダメージを受けずにね、終わったから良かったかなっていうところですかね。とは言ってもね、多分他のところ、うちのところ以外の場所なんかでは結構ねダメージを負ったり、特にね今日の朝方突風などによってね、市原市の中の下野っていうところと国吉っていうところがありましたね。そこら辺私もよく知っている場所なんですけど、そっちの方がねちょっとこう甚大な被害が出てしまったっていうところがちょっとあるかなっていうところですかね。で、あとはこの後の流れなんですけども、現11時ぐらいの時点でもうでもほとんどと言っていいかな。台風の一応中心点はだいたいここら辺ですかねになっているので、それでも上から見れば結構風は強いんだろうね。誰か大洗の人にちょっと連絡取ってみる？誰か今どうついて、さすがに半沢さんは反応はあれだろうしな。つってもとりあえず天候的には問題天候ですよ。1週間ぶりのリアタイ視聴、1時間前で968波だから少し弱まった。明日にはですね、朝からもう晴れるような感じなので多分大丈夫じゃねえかな。大丈夫であってほしいですけどね、天気。天気 .jp で、大体私いつもね、こういった見るようにしてるんですけど、13日は、大体調子、水戸の方では 50% ぐらいですけども、水戸大洗の方はどうなってるかな、水戸市あたり。水戸市あたりの、日曜日は晴れ一時雨っていう感じですね。
で、まあ、ただ、降水確率、午前中はちょっと高いけど、午後ぐらいからはそんなにね、高くないのかな。で、あとは、竹マックさん、よかったよかった、そうだ、竹マックさんもいらっしゃった。ルナディさんに竹マックさん、ハズキャルさんもいらっしゃい。そうか、今、大洗ってどんな状況です？今、結構やっぱ、風とか雨が強い感じですかね。ってことは、まあ、多分あと1時間か2時間ぐらいすれば、大洗の方も多分ピークを抜けるでしょうから、ちょうどね、今ね、10時台、10時ですね。10時のタイミングだと、まあ、千葉県の方もそこそこにはあるけれども、大洗町の方は、こんな感じですね。まあ、やっぱちょうどある程度風と、雨も、今、雨も降ってますかね。大洗の方はね。まず、J ターナーさんいらっしゃい。お越しくださりありがとうございます。まあ、前回の台風と比べればまだね被害的なものはそんなにこう多くはなかったのかもしれないですけど、いやでもね前回は本当ねなかなかあれどこだったっけな、朝方ほら前回の台風15号か一番勢力的にやばかったやつ、あれが朝ね見た時にもう家の外はもう木とかがもう全てなぎ倒されてて全然動けなくて、で家に帰ってテレビ見たら大笑いのね中継とかもあったけどね、いやーあれは怖かったね。しびさんいらっしゃいす、ハイデルタさんもいらっしゃいす。多分日付が変わる頃には落ち着くんじゃないのかな。あとはね、問題点、風で全然聞こえない？まあ、てかそうか、あれ、葉月さんも今あれだよね、水戸というか茨城県だよね。あとは高速道路の状況ちょっと調べてみましょうか。明日歩けたら大洗行きたいんだけどさ、高速道路の状況。水戸駅前に止まってます。ああ、おしびさん水戸駅前なのか。今、首都高の方はどうなんだ？ちょっと待って、渋滞なの。さあ、もうでもまあ、まだあれか、通行規制はかかってるか。いやー、真っ黒けっきりだからね。高速は今通行止めですね。高速は今通行止めでしょ。高速道路っていつぐらいに復帰になるんですかね。ちょっと調べてみるか。ドラプラ交通情報でこれか。そういえば台風少し移動速度が加速してましたね。多分もう今これからが一番こうね多分落ち着いていく時間帯なんじゃねえのかなっていうか、ドラプラも重てえな。まあそらそうか、全員それってやっぱ見るもんね、渋滞規制情報。南関東。さてと、ジャンクションじゃねえんだよな。ジャンクションじゃなくて、渋滞規制情報なんだよな。できれば明日の朝7時ぐらいに復帰してくれてれば一番ありがたいんだけど、さあどうなるかな。まあ今のところですね、通行止めに関しては関東の、アクアラインの下り、まあ当たり前ですね、アクアライン下りが通行止めの、立山自動車道が上りが、通行止めで、小田原厚木道路から厚木インターチェンジから茅ヶ崎ジャンクションあたりまでが、上りが通行止めですね。これはそこら辺ではなくて、どちらかといえば調べたいのはここら辺なんだよな。今のところこの通行止めがどうなるかだよな。東関東道、京王道は割と私はインターチェンジだから板子はいまあ板子のところもあれですね。東関東道は上りで、通行止め、理由は雨ですね。ジャティックで、マジでそういうものなの？高速という高速すべて止まってます。まあそりゃそうだよな。この状況下の中でね、高速道路もね、これで事故ったらそれこそもうめんどくさいもんね。これが欲しかったわね。
で、今のところではありますけども、まあ基本関東圏は全部通行止めですね。大丈夫なんでしょうか。でも臼谷さんってあれじゃなかった？俺見た感じだと明日の昼1時くらいから営業するよって話じゃなかったかな。うん、多分そうだったと思う。明日の朝どうすか大丈夫かな。明日の朝、まあ高速動いてなければ最悪51号でね乗っかって上に行けばいいわけだけど、あとは停電情報。停電は市原市はまあ100件200件だいたいでも9800件か全域千葉県全域で茨城県方面は茨城県それでも西域1万7000件か。潮来と茨城町大洗町は、特に停電はなさそうですね。で千葉県の成田方面が気になるんだよね。成田1300件まだこうあれですね出てますね。まあ明日の朝ぐらいまでに復旧をしてくれれば嬉しいかなというところですかね。まあ自然災害でございますから、なかなかそんなにねすぐにこう復旧するものがないと思います。神経質すぎるくらいに対策してちょうどよい。正直ね今回の台風まあ感想だけで言えばなんですけども正直多分ね前回の15号の方がもっと強烈なでかかったかなっていうイメージ印象的にはでもあれはまあその時のあれか本当に何もね準備しなかったもんね。ツイート見ると臼谷さん通常営業あら本当に確かね臼谷さんあれではないですか。まあ普通にまあ通常ではあるけども13日から13日ではないのか。すげえな。明日朝から通常営業する。やっぱこうタフネスというかなんというか強いね。マジでこう強いですねもうね。まあというところでございましてですね、まあ高速道路とりあえず明日、使えるようになってくれると嬉しいっすね。まあ最悪高速使えなくても高速道路とか道路状況はこのツイート見たんです。笑いや俺もねあれ見て13日っていうか13時にちょっと見間違いをしてました。申し訳ない。だいたい51号で、多分ここら辺とかは特に道路状況は問題ないのかな。問題はね、道路状況が見てんだよ。道路状況。警戒レベル5が来た。警戒レベル5が来た。ってことはあれか、今そっちの方が一番こう、大変な状態になってる感じかな。水戸方面でしたよね、確かね。いやまあここら辺からね本当にちょっとこうね大変だとは思うんですけど日付ですね日付超えるまではちょっとこう気をつけてねまあ生活というか茨城方面の方々はねくれぐれもご注意ください。まあ明日のね2日とかまあ明日の朝6時台明日の朝7時ぐらいまでなってくるともうほとんどこう穏やかな感じになりますね。雨とかはどうなんだろうね。頑張ってください。雨とかも多分そんなに降らなさそうだから大丈夫じゃねえかな。まあでも今回の台風本当にね関係各所いろんなところがやっぱりもうねお店をお休みにしたりだとかそういう風にしていたわけですけどもまあでもこれが正しいやり方だと思うんですよね。だってさこんな台風の日にそもそも人がそんな外にね動くかって言われたらまあ普段よりかは絶対に少ないわけですからね。それを考えたらやっぱりこうねお店をねお休みにしてまあその日一日ね利益は出なかったにしても結局ほらお店で働く人とかがそこに行くのに事故ったりだとかなんだったかで結局リスクのそっちの方がむしろ高いですからね。まあできればね日本企業ねまあもうほら働くことを美徳と考える方々非常にこう多いわけですけどもねやっぱこういう安全な上で働ける環境を提供してくれる場所っていうのはやっぱすごく大切ですよね。
うちの会社も本当にね、実は金曜日とか木曜日の時点で、いや、じゃあもう土曜日はもうやめよう。土曜日はもうどうせほら、いろいろと開いたところでお客さんだって来ないし、いろいろとこうできないから、もうやめてよ、営業はやめてお休みにしようっていうことで判断が下ったんですよね。やっぱそういう判断をね、的確に出せる企業っていうのが、要はその時代の流れというかね、そういった流れとかをちゃんと組んでやってるっていうのがすごいいいですよね。あんまりこう悪く言うわけでもないですけども、ツイッターの方でね、ほらこううちの会社はこうでっていうのが結構流れてきてましたけどもね、実際ああいう風なのはね、もうほら昔だったらそれが当たり前になってたのかもしれないんですけど、今のこの時代を考えるとちょっとね、そういう時代流れじゃねえかなっていうね。仕事だったけど現場行ったら中止しないで慌てて帰ってきた。まあそうでしょうね。台風に関しましてはね、一応午前中が一応バタバタっとしていた。午前中はね、こっちの方もその朝のねトップ除いては正直そんなにねひどい感じではなかったから良かったんですけどもね。いやでも本当皆さんね、とりあえずね、正直俺も今日下手にもう多分今回ね、ほら台風のでかさの規模を考えたら、いけるかな、うち停電しねえかなってちょっと若干不安には思ってたんですけどね。もう停電した時は停電した時なんで、もうしょうがねえよっつって、もうスーパーファミコン引っ張り出してきてスーパーメトロイドやってね、タス動画を見続けてるせいで、普通にねスーパーメトロイドやろうとしたら、やっぱタスみたいな動きはそもそもできなくて、ダメだ俺にはできねえっつってね、ちょっとね若干諦めましたね。でその後速攻でガンダムやり始めて、友達もやってるからよしじゃあやるかっつって全員で部屋建ててね遊んでましたけどね。たまにはこういうねお休みがあったっていいと思いますよ、本当に。で、とりあえず明日からのね流れなんですけど、一応そうだ、あとねちょっとね停電になったらゲームできなくない？停電したら停電したらで別にスーファミは別にできないけど、普通にねあれです、スマホゲームの方に移行するだけですからね。タス真似するのはまさに無理ゲー。タスさんのね真似をねしよう俺も多分できんじゃねえかみたいなこと思うんですけどね、いや無理ですね、タスさんのモノマネするってね。でもね、やっぱスーパーファミコンね、俺がね子供の頃、もういつだろうね、俺が物心ついた頃ぐらいから置いてあったから、多分小学校の幼稚園生ぐらいから置いてあったから、いやもう30年ぐらいは俺と付き合いありますからね。このスーファミ君もまだそれでもね全然息して頑張ってるからな。宮吉さんいらっしゃい、お越しくださりありがとうございます。今度あれですね、できればね、今度スーパーファミコンとかさ、そこら辺64とかをね大洗の宿で持ってってね、ひたすらそれを買ってこうねカチャカチャやっていたいなっていう、そういう回があってっていいはずですからね。ただスーファミの場合だとどうしたってねこうあるのにね、2人プレイ専用、2人プレイマルチアップ使えば4人まではいけるけど、それぐらいしかねえからな。なんだかんだで今日の朝もね結構早めにこう起きて、なんかよし今日は台風だ遊ぶぞみたいな感じでこうやってたからね、若干眠気が来てますね。お父さんご兄弟は楽しそう。お父さん兄弟は一応ね俺ね兄貴がいますね。3つ上なんですけど、すごいんですよね。もう俺とはね性格真反対でございますからね。でもね、やっぱスーパーファミコンだとかさ、そこら辺のさ、懐かしのゲームか。大洗のね、例えば夜ね、楽しむところとかいろいろとありますよ。ドルフィンさんとかね。
でもね、なんだかんだでね、やっぱね、宿の中でね、ゴロゴロしながらね、なんかゲームをやったりするっていうのがやっぱ楽しいんだよな。特にこうほらレトロゲーなんかだとね、なんかみんながさ、こうさ、懐かしいなこのゲームとか思いながらやれるのが一番いいんだよね。録音なんかだとね、結構パーティーゲーが多いから、一番ちょうどいいのかなっていうところですけどね。さてと、ちょっとでもまだ大洗方面はこれからか。今、大洗の警戒レベル見てみましょうか。大洗警戒レベル。大洗町警戒レベルを用いた、注意報。ですね、大洗町の方は、今後、でも雨の方は、浸水警戒と、大雨、洪水、暴風、波浪警報ですね。あと、雷、高潮注意報か。アルコール入ったらなおさら楽しそう。高潮とか大変そうですからね。ちなみに俺ね、昔ね、飲酒運転やったことあるんですよ、飲酒運転。酒飲みながらの運転ですけどね。すごいんですよ、もうね。200キロとか300キロぐらい余裕でこう出しちゃって。いやー、あれはね、楽しかったね。F0 っていうゲームなんですけど、F0 をやりながら、こう、普通にタバコじゃないお酒をこうぐーっと飲んで。ちなみにね、64のね、F0 っていう F0 のね、ソフトがあるんですけど、ある方法をすると、通常、どんなに頑張っても300から350ぐらいしか出ないんですけど、ある方法をすると、1000キロね、出るっていうね、やり方があるんですよ。で、それをやるとね、もうすごいですよね。普通に道路を走るための車なのに、普通に空を飛べるっていう。あれは面白かったな。まあそうですよ、飲酒運転なんてね、本当にやっちゃいけませんからね。本当にやったらそれただの犯罪行為でしかなりませんからな。グランツーリスモでよくやってます。グランツーリスモ、グランツーリスモね、あれね、俺ね、苦手なんだよね。なんかこうね、タイヤがさ、こう滑っちゃう感じというのかな。うまいことね、あれコントロールするのが難しくって、基本的にはね、俺ね、カート系だったらマリオカートか F0 ぐらいかなっていうところかな。さあ、というところで、とりあえず大洗の方はですね、明日の朝方、多分10時ぐらいまでにはほどほどにこう落ち着いていくのではないかなというところですね。64だとゴールデンアイも面白いですね。あとはこのね、ドライブトラフィックのやつできれば明日の朝ぐらいまでに通行止めが解除されてるといいんだけどな。ちょっとここら辺に関してはね、朝方起きて、それでどういう風になってるかの状況次第だな。ひとまず明日朝6時ぐらいに起きて、高速道路が解除されてるんだったら高速乗って、あるいは明日久々に下道していくのもありなんだよな。ただ、普通に下道行こうとすると絶対にね、倒木やら何やらがありそうな気がするから、ちょっとそこら辺は、あれだね、普段ね、私ね、ルート的にはね、この前もお話ししたんですけどね、結構ね、こっちのね、裏の方をね、通っていくんですよ。こっちの道の中をね。で、この中はもう本当に緑しかないから、下手にね、突っ込んでいくと、万が一ちょっとこう、なんだろうね、事故ってるというかさ、可能性あるじゃん。なんか普通になんか通行止めになってそうな感じがあるから、でも明日はそんなに比較的ゆっくりと行けばいいからいっか。大洗が無事なら僕も行こうと思ってます。おお、いや多分大洗は多分無事であってほしいところだね。今日ね、大洗の方からもね、連絡が来て、市原市っていうからちょっと不安になって電話したんですよ。そうだ、明日の朝はね、多分上磯の鳥居か。大丈夫かな。朝の6時ぐらい、一応あれ、日の出の時間帯は今の日の出。5時43分ですけども、都道府県別台風を追いかける後藤さんはら、仕事がなければフラフラ行こうかと。仕事がなければフラフラ行こうかと。そういう風な方も多いですな。大洗町のこの地点だと、日
日の出の時間帯はだいたい5時、今日、だいたい5時、6時前か。いや、さすがに6時前に大洗に行くのはちょっと大変だからやめとこうかな。まあ、いろいろとやりたいことやら何やらかないわけではないんだけどね。なんかこう、なんか結構疲れが溜まってるから、とりあえず明日はね、なんか落ち着くためになんかちょっと大洗に行きたいなっていう感じでございます。はい。さあ、まあ、というところで、この状況とかはまた明日の朝やな。いやーでもとりあえず大洗の方も無事というかね、大してこうそこまで大きい、まあでもまだこれからですからね、大洗の方ね。千葉県の方はまあちょっと私の方はね、幸いにもそんなに被害はないから無事とりあえず良かったかなというところね。これで被害がねもうちょっとこうでかくなる可能性もあるからさ、何かしらとりあえずは要注意してね、皆様方もね活動する際は気をつけていただければと思います。で、というところで明日の準備をねぼちぼちとこうでも明日いや起きてからじゃやめとこう。だいたいね大洗に行くのにね準備をするのがね翌朝とかにやってるとね絶対ね私ね寝坊するんですよ。寝坊というかね結構ダラダラっと準備し始めちゃうから準備にすごいこう時間かかっちゃうんだよね。明日は通常通り仕事ですやだ。明日は通常通り仕事。平野さん、大洗行こうぜ。仕事なんかほっぽって大洗行くんだよ。まあ、ここ最近のね、ちょっとね、まあ、しかも、あれ、前回大洗行ったのいつだっけ？前回行ったのは、俺、9月の28が最後かな。9月の28日が最後で、その時はね、あれでしたね。坂面神社っていうところまで行ってね、ここね、すごいのよ。ちょっとね、緑色をね、強めるとこんな感じなんですけどね、こういう感じのね、神社があって、ここもまたすげえ広くて綺麗だから、ぜひとも、毎週行ける距離住まいの人、羨ましか、関西か。まあ、関西の人はなかなか難しいですからね。俺はまあ、あれだよな。やっぱ本当にこうね、結構恵まれた場所というか、まあやっぱ千葉県だからそんなにね距離的には遠くはないですからね。まあおかげさまでしっかりと行けるような感じなのでね、まあ本当にありがたい限りでございますよ。さすがにまあ毎週はちょっとあれだけどね、まあとりあえずまあ2週間に1回は行かないとっていうところかな。でもちょっとね、来月から次のね、給料入ったら、ちょっとこう、新しい機材とかもね、買いたいっつうのもあるから、でも、次大洗、俺、どう決めたっけ？次多分あれか、給料入ってから26日行って、26日行ったら、その後、そうだ、産業振興祭行かなきゃいけねえんだ。そうそう、ですね、ちょっとね、私、実は産業振興祭のタイミングで、ですね、あるお店のお手伝いしておりますので、まあ、もし、11月のね、3日かな、日曜日、もし来られる方いらっしゃったら、ぜひともね、後でまた情報を出しますので、よろしくお願いいたします。で、私、実は、誕生日が11月の9日、10日なんですけども、9日、10日なんだけども、このタイミングの週はちょっと行けなくなっちゃったんですよね。本当はね、俺ね、だいたい9、10って要は自分の誕生日の時にちょっと大洗に行ってね、ちょっとこう過ごすのをやってるんですけど、隔週で要は土日休みになっちゃってるから、9日に行くのか、要は16ね、16でもやっぱ17のね、万光祭りの方がね、やっぱ力入れたいから、もう16、17で、さらに18日有給取って OK なことになったから、16、17、18のね、もう3連休で大洗をね、ちょっと遊んでこようかなと思います。まあ、それを考えると、まああれだな。まあ、消防感謝祭の方はあれとして、まあいろいろとちょっとこうあれですね、なんかこう用意やら何やらとこう準備しないとな。もうそろそろあんこう祭りもあと1ヶ月後でございますからね。まあ1ヶ月後にはね、台風とかはないにしても、そういえばクレセントさんって大体いつぐらいにこっち来られてましたっけ？ 2、3週間後って言ってたっけか。
なんかほら最近さ、だいたい大洗に行ってこういうお店行ってきたよっていうそういう紹介しかしてないから、もうちょっとしたらね、ちょっともう一回原点に戻ってね、大洗のいろんなねお店の話やら何やらをこうメインにね、ちょっとこうやっていけるようにね、ちょっとしたいなと思いますので、まあその時はね、皆さんね、から18日まで休み取りましたよ。15から18日まで休み取った。15からか。まあでも15から休みは多分正しいだろうね。だってまあ15日で前回ね、新しいパネルが展示された時も金曜日から展示されてたんですよね。あんこう祭りだったかな、あの時八作祭、違う、あれは快楽フェスタだ。快楽フェスタの時にパネルが一新して綺麗な状態、書き下ろしというかね、ドット絵のちょっと引き伸ばした感じじゃなくて、ちゃんとした一枚絵のやつをパネルにするよっていう風になった時は、確かね、快楽フェスタの、ね、前日の金曜日にはそれがね公開されてたんですよね。時ほど歯がゆい思いはしなかったな。でまあ16、17、18まで行って、まあのんびりとしてね、18日やっぱねあれなんですよ、あんこう祭りが17日にあるんですけど、もうねその日はね大体ほらお祭りやってるから、もうね疲れてね帰る気にならないからね。まあそれだったらまあ18日のね月曜日までちょっとお泊まりしてゆっくりして、じゃあ帰るっていう時にね一番こうベストかなっていうところですからな。さあ、というところで、まあひとまず明日の話、明日の準備があるから、もうぼちぼち今日のところはねお開きとさせていただければと思います。大洗は23日から24日の1泊まりですね。23、24の1泊ですか。いいですね、いいですね。やっぱまあ、みほたんとかはね、特にこう、やっぱみぽりんのね、誕生日会はね、すげえ結構盛大にやってますから、いや、ぜひともね、ちょっとね、楽しんでいっていただきたいですね。まあ、できる限り、とりあえず次回放送どうしようか。次回放送月曜日は多分帰ってくる日だから、多分ね疲れて寝てると思うから15日だね、次回の放送は15日のタイミングで、ここからどうしようかな。せっかくだからだってあれですもんね、クレセントさん初めてですもんね。まあそれだったらまあ大洗のいろんなお店というかなんというか情報とかをね、ここら辺がこうであそこら辺がああでっていうね地理情報を要は Google マップを使いながら話をねちょっと進めていこうと思いますんで、よろしくお願いいたします。まあうちのこの番組のね来てる方々だと大体はほらもう大洗とかに結構通われているね方が非常にこう多いんですけども、やっぱりね初めて大洗に行く人どんな感じのところなのかっていうのはやっぱ分かんないわけですよね。俺は初めて大洗に行った時はGoogle マップで前のねau っていうか携帯ショップで働いてたんですけど、その時はもうタブレットで一応お客さん情報とか確認しながらやるんですけど、そのタブレット iPad だったんですよ。でその iPad 使ってマップ見て大洗マップを大体把握して、ここにこれがあってここにこれがあってここがこれ泊まるところだからここにこれがあるから、じゃあこういう風にして動いていこうかなって言ってね、すごいもうストリートビューアーとかずーっと見て、で大洗に行ったらちゃんとね頭の中に地理がね叩き込まれていてね、ある程度ね大まかな状況がね分かってたんですよね。でそれから何回か大洗に行くようになって、だんだんともうねいいっすよね。もうね大洗に行くのにねカーナビがいらなくなるっていうのがねすげえ楽、嬉しいっすね。もうちゃんと自分の規制本能というかさ、道がちゃんと分かってるようになっているの、これはねなかなか嬉しいですね。日本のところで大洗に行くので参考にしたいです。ああなるほど、ぜひともぜひともね、イラスト紹介いろいろと紹介させていただければと思いますので、おっすとんこつさんお越しくださりありがとうございます。つってもねちょっと今日はね明日ちょっと私大洗に行くので、それの準備が伴いますので、今日のところはね、この辺にてちょっと終了とさせていただきます。大変申し訳ございません。じゃあ、というところでね、今日もまあ1時間には及ばなかったけどもね、今日も一日お疲れ様でございました。というところでね、エンディング入ります。初めて行った時は6万歩ほど歩いて地形叩き込みました。お疲れ様でした。おつでした。
疲れ様でした。パチパチパチ。お疲れ様です。パチパチパチ。お疲れ様でした。お疲れ様でした。ゆっくり休んでください。お疲れ様です。今日も終了のお時間でございます。まあというわけでね、本当に無事なんとか今日はですね、天候が台風の中ではありましたけどもね、いやマジで本当ちょっと怖かった部分はすごく多数ありますけどね、まあなんとかね、そんなにうちの方も停電することもなく、無事にね過ごせたのでちょっと良かったなというところでございます。で、まあ一応今回ですね、明日の放送、今日から明日に関しては放送お休み、明日もお休みですね。明日、明後日放送はお休みとさせていただいて、次回放送は、来週の火曜日ですね。来週の火曜日の10時から、放送をね、させていただきますので、何卒よろしくお願いいたします。明日から、明日もね、大洗行って、多分ね、普通にね、泊まってくることにね、なりそうなのでね。日帰りはね、最近やっぱ、まあ日帰りでも全然いいですけどね。でもなんかちょっとこうね、やっぱできれば泊まって帰りたいなっていうね。だからやっぱ1日ね、150か、だいたいね、ここから大洗まで行くのってだいたい150から170キロぐらいなんですけど、1日でね、300キロぐらい走るのはなかなかね、疲労が結構たまりますからね。まあでもひとまずは無事にとりあえず明日あたりに帰れそう、明日行ってで、まあ日曜日ね帰ってきます。今度なんかどっか新しいお店どっか行ってみようかな、せっかくだし、まだね行ったことのないお店やら何やらもあるし、あとはこのタイミングで、もし行ければサザコーヒーさんかな、サザコーヒーさんに行ってちょっといろいろと新しいあれもちょっと食べてみたいっていうのもあるしな。はい、テンション的にはね、なんかうわ台風だよっしゃやるぞみたいな感じでこうね楽しくやってたんだけど、それでもやっぱり結構疲れますね。家の中でねずっとこうゴロゴロしていただけって言えばそうなんですけど、それでもやっぱねなんかこう外のさこうなんか調子というかね、外の様子も気にしなきゃいけないし、万が一のことを考えるってやっぱ精神的にねちょっとこうストレスというかそこら辺がたまりますので、まあ本当にまあねそんなに被害がなかった方なんかはねいいかもしれないんですけども、なかなかちょっとこうね大洗の方だとかね他被害がね出ている方々とはまあくれぐれも精神的にちょっと大変なところあったかと思うのでね、ゆっくりお休みいただければと思います。さあ、うちの番組ですけどもね、ガールズ&パンツァーというアニメと、それのね、大洗、それが舞台になっている大洗町のね、お話をこう、いろいろとさせていただいている番組でございまして、まあ、こっちの方もね、そろそろ変えないといけないんですけどもね、毎日夜10時から適当にタラタラと放送させていただいておりますのでね、まあ、一応大体私がね、大洗に行ってきて、このお店行ってきた、ここ行ってこういうもの食べたよっていう紹介をしていくんですけども、基本的には特にそういうの定まってないのでね、例えばここら辺ってどういうとこなんですかっていうのがあればそれを調べてねいろいろと紹介もしていきますので、ぜひともね皆さんまた見に来ていただければと思うのでよろしくお願いします。あと最近ねベルトの穴がね2つね縮まった、最高です。いや最近ご飯も大洗しか食べてないからな。というわけで今日も一日お疲れ様でした。沖の放送局は FM51.0 ザ・夜もあれば今日も1時間お付き合いいただきありがとうございました。次回放送は来週の火曜日ですね。火曜日の夜10時からの予定なんでよろしくお願いいたします。それでは皆さんまた来週この時間でお会いいたしましょう。どうぞ。